食えるかな食えるかな、このきな粉食える？きな粉ってうまいの？これ食えると思う？いつのきな粉だかわかんないよ。これきな粉、いつのきな粉だかわかんないけどさ、いつまでもあそこ置いてもしょうがねえかなと思ってんだけどさ、どうなんかね、何ついてきたんだろう、これなんかくっついてきたんだよね。私もおせち食べないんですよって、普通のご飯とお雑煮ですってね。そう、私もそうだよ、特別やんない。これきな粉なんだめね、ちょっと舐めてみる、なんだかわかんねえよ。もう結構前のだから、私もねなかなか忙しくってね、何もできないよ。ちょっと舐めてみる。うん、きな粉だよ。これつけてみる、お餅にね。どんな感じになる、ただつけてみる。お餅にさ、きな粉つけて食べてみるよね、試しにね、どんな感じだか。もったいないからさ、いつまでも置いといてよね。ちょっとね、一つだけ試しにねやってみてみるよ。うまかったらね、もう一つつければいいよ。ありがとう。そのきな粉大丈夫ですかって。舐めたけど大丈夫だったよね。あのさ、焼いたやつにきな粉をつけてみるね。そう、うまいかどうかわかんないよ、初めて食べるからね。焼いてさ、油で焼いてね、これであれやってんのよ、醤油とね、ちょっとお砂糖かけて、いつもあとは海苔巻くんだけど、そこまでもやってられないよ、疲れちゃう。そうね、封してあっても1ヶ月ぐらいだったら持つみたい。いやいやいや、もう結構前ですね、これは。食べてみますよ、食べられるかどうか。きな粉片っぽつけてみましたね。オッケーです、大丈夫ですね。オッケーですね。もったいないからね、ずっと置いてあるの、あそこね、めった食いてんだよ。もちろんないなって、うまかったよ、うまかったよ。こうちゃん、もちまだ食いてえな。今片付けたんだけど油が残ってんだよ。もうこうちゃん、もう一つやっかい、油がくっついてるよ、油がついてるからよ。どうせうちの子はね、空海行ったらいらないって言うからさ、外食行くんだよ、また自分だけうまいもん食ってね。そうそう、お原翔介よ、昼間お風呂に入ってさ、ちくわちゃん今日めっちゃ寒いねって、暖房つけなきゃいられないよ、本当だよ、今日暖房入れてるよ、向こう夕べからずっとだよ、ちくわちゃん、かよくさん10時に夜中に上がった、夜中に10時に上がったのにダスに抜かれ、12位の吉江さんとの差は、884だよ。そうなんだ、884ってことはね、もうダメだね、今日明日私は、ね、絶対抜けないから、私はもう全期間
ゼロだね、今度はね。そう、こんにちは、すずめちゃん、ありがとう、風船、ありがとうございます、ありがとうね、ありがとう。今さ、もう一つ役はうまかったよ。フランクフルトはこれダメなんで、フランクフルトがあるんだけどさ、あれなのよ、なんかね、きな粉つけて食ったらうまかった。餅ね、でも餅見つくったら食いすぎかな。ね、餅が美味しい。今度は餅買おうかな、盛況で。今週ご飯は買ってあるからさ。じゃあ今日さ、あきこママのうちでさ、なんかやるって言うけどさ、あれ夕方なんだ。みんな行くんだ、デコルトさんもまゆちゃんもキャリーちゃんも。すげえね、みんなね、すげえね、みんなすごいね。だから本当の配信者目指してんだね、そういう人はね。私はそうじゃなく自分の勝手でやってるからね、そういうとことか出たいと思う、思わねえし、足も悪いし、でもそういう出る機会はないけどさ、みんなすごいね、すごいよ、みんなすごいな、すごいすごい、みんなすごいね。宗一郎さん、ありがとう、ナイスしました、ありがとうね、いつもありがとう。もうそれがあんまり言うとそうなるぞ、慎吾はいい子かって。いい子じゃねえよ、いい子じゃねえよ、一つで足りるか、二つ食ったんだよ。もうこのね、油がさ、油があると困るんだよ、フライパンに。油があるとね、フランクフルトが焼けないんだよ。フランクフルトはね、油がないのでやるのね。これね、油吸うからさ、この油吸うでしょね。フランクフルト2つ4つ焼こうよって、さっき2つ食ったんだ、2つ食ったから3つになったらお腹いっぱいになっちゃうよ。今ね、フランクフルト焼こうと思ってんだよ。このなんていうの、油がね、あるとフランクフルトダメなんだ。毛布が出てきたぞ、毛布が出てきたってことは火が強い、火が強い、火が強いぞ、火が強いぞ。なんで食うだよ、食いてえもんぐらい食ってよ、ね、毛布が出てきたよ、火が強いんだこれ。おーし、フランクフルト焼いて食うべ、フランクフルト食いて、フランクフルトめっちゃ食ってる、これだから太るわけだ。このフランクフルト安くていいなね、この安くていいね。あのセブンイレブンで買うとさ高いけどさ、もちゃ油で焼くのってそう美味しいよ、最高だよ。これでね、きな粉つけた、きな粉とね、砂糖とね、あれなんだっけ、あとフランクフルト、きな粉つけると美味しいよってマツコちゃんね。そうだよね、あの今ね蓋作ったんだよ、油が残ってるんよ、これ焼くん、これ焼くにね、油いらねえんだよ。だから油が残ってねえ方がいいから。だから油吸うようにね、これ焼いてんだよ。油入れすぎちゃったんだよ。このフランクフルト油がない。こんにちは。私も帰ってお餅食べますって。ね、コラソンさん、おいしいよね。油で焼くのよ。ほんでね、フランクフルト油入れね、ただね、転がせばいいんだって、フライパンの上で。だからね、油がねえ方がいいから、
今お餅にね油吸ってもらってるんだよね。ありがとう、ありがとうね。あ、よいしょ。これも焼くかね。フランクフルト焼いて、フランクフルトいくつ食べるな。2つぐらい食うか、食いすぎか。2つぐらいねえと、みっともねえべ。ねえ、こんなことでやってさ、食いてえもんぐらい食わなくてさ、ねえ、きな粉つけるとって、フランクフルト大好きだねって、そう。あのさ、あのセブンなんかで買うと高いからさ、俺スーパーでね、10本入り安いんだよね、こういうの自分で焼けばね、そう。俺ね、油がなくていいんだって、ただ焼くだけで、このフランクフルト。ほんでね、あれも入ってるのよ、あの切れ目が。俺ケチャップつければいいんだからさ、油がない方がいいから、餅を一つ入れれば餅がさ油吸ってくれるじゃないね。今度はこういうのかっちゅうの。セブンイレブンのはあれだから高いよ、美味しいけど、こういうのは安くできる、安上がり。親はよ、親は考えて生きてるのにな、ダメだってよ。子供は、子供は金さえありからダメだってよ、ね、ダメだって。おじが帰ってきたら買い物行くだんべ、また何もなくなるよ。ああ、もう食べたんだ。マスタードがないかなって。うん、マスタードもある。あのケチャップとね、いろんなものがあるんだよ。ここになんかあるな。なんかあるね。なんだろうこれ。これなんだろう。これはさ、これなんなんだよ。これはね、確か、ああこれ、これは違うな。これはね、サラダだね。これサラダだね、どうもね、サラダ、サラダだね、サラダ。これいろんなものがあるんだ。ケチャップはね、こちらね、なんだい、マヨネーズ、からしマヨネーズなんてもあるよ。からしマヨネーズつけてみるか。いろんなものがあるな。ソースもあるし、なんだかしら、いろんな。からしマヨネーズをつけてみる。からしマヨネーズとケチャップはなくちゃおいしい。あれ、からしマヨネーズってのはあれだっけ？からしマヨネーズってなんだい？ほんで火が弱くなった。火が弱い。からしマヨネーズ。わし、火が弱いな。もう一回焼けてる。ほんで、フランクフルトがちょっと弱い。フランクフルトちょっと火が弱い。割とね、こう美味しいね、これね、フランクフルト。今度はこういうの買って自分で焼いた方が楽だ。油もいらないしさ、何もいらない。からしマヨネーズ、美味しそうじゃん。そう。うちの娘もプラスチックフォーク使ってる。うん、これね、取っとく。便利だよね。焦がすだってね。うまそうだよ。もう餅は焼けてんだよ。お餅はね。もうお餅は焼けてる。火加減だからね、こういうのはね。煙が出てくるやつ強いんだから。ね、火加減全然跳ねないよ、油が。わし汚さないから、絶対ね、掃除する必要ないんだよ。
き汚さないとね。なる火加減。あ、これ慎吾の隠し物べ。これ、これはいいわ。もう火加減だね。これでいいか。焼けてるかな。フランクフルト。油がなくなったよ。よかった。はい、これ焼けました。あとはフランクフルトが焼ければ終わり。うちの子は風呂に入ってるけど、どうせなんかご飯食いるんだ。そうだよ、いつもそうだからね。さあ、これであれか。からしマヨネーズつけてみよう。もういいかな。お餅はさ、お餅はやっぱり砂糖だな。半分砂糖取っといた、ありがとう。よし、これ、ああこれ、砂糖ね、半分取っといた。全部かけるとさ、甘くなっちゃうからね。さっきね、このスティック買ってきたのよ、相原に。砂糖もないとうまくねえよ、やっぱりね。よし、これでもういいかな。あ、もう焼けたね、十分だね。おいしそうだ。これ焼けてるよ、もう。 OKオッケー、オッケーよ。よし、これで火を止めて。よし、これで、これ綺麗だからね、フライパンまだ使えるから。ほんなら入れ替え、入れ替え、これまた使える。綺麗、フライパン洗うすやね。またあれを焼いてくれる。魚焼いたら臭いしさね、もうできちゃったよ。これで綺麗だよ。やかんも油になってない。これで OK。 あとはこれを何につけるかだな。ケチャップ何つけたらいい。からしマヨネーズ美味しいかな。これサラダかな。サラダにつけるのかな。何につけるんだろう。でも甘い方がうまいから。もう古いのどんどん使わないとさ、ダメだからね。これいつまで。ああ、22年じゃ、去年のだろ。一回これね。何でも食っちゃうか。いいかも。ね、これつけちゃうよ。おじいはって、おじいは仕事、うん、おじい仕事で、ね、今日10時半から2時半まで早出の口、うん、早く行ったよ。だから私起きた時はいなかったよ。そうね、ほらできちゃうべね、うん、食ってみるよ。フランクフルト、こういうの買うのが一番いいね。安上がりで。ね、うん、いいでしょ、こういうのはね。まったくね。いろいろさ。これ初めてだけど、うまいかな。からしマヨネーズつけた。うまいかな。いつもケチャップなんだよ。お餅食べるって。うん。食べる、うん、2つ食べちゃった、さっき。これ3つ目だよ。お餅はね、砂糖と醤油、これはからしマヨネーズ、うん、これ10本入ってて安いんだよね。からしマヨネーズ美味しそうだって。そうですか。初めて食う、フランクフルト。あのからしのはね、いつもマヨネーズ。そう、
のんぼさん料理長ってええー、なーって初コメってありがとうありがとうね初コメの方よろしかったらナイスよろしくお願いしますね食ってみるよ食ってみるねうんあらうまいあらおいしいうんれいこさんおいしいですうん、いつもさマヨネーズつけて食べたんよ美味しいこれね、うん、美味しいいいいいあれだね夜なんか向こうにちょこっとやればね弁当買わなくて済むね、うん、安いしね、うん、よかったねってうまうまってうまいうまいよ、うん初めてこのからしマヨネーズつけた、はあ、いつもケチャップなんだけどね、うん、ああうまいよたまげたこんな合うんだね、うん、これ多分サラダにつけるやつだったんかもうん、うん、おいしいですうん、うん無駄にしないでよかったこういうのね、うん、うまいです、うん、最高ねえうまいわからしマヨネーズセブンイレブンで買ったんだねセブンって書いてあるうんたまげたって、うんおったまげた、うまくて美味しい、うんね、美味しい、最高です、うんうん、美味しい、ね、うん、いい加減だね、お弁当より美味しいですねこの間の秋弁当より美味しいような気がする。うん。最高だ。ね。ね。うまいよ。もう2個食べたよ。前やるとき。うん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 。美味しい。ね。硬くなるねってそうだよねうん、うん、今日はね便秘治って出た、うん、だから食べられるんかねもう便秘じゃとても食べられない、うん、だからねだから食べられるんかも、うん、配信やってる最中は大はできないよこんなゆっくりねえできないからやる前にゆっくりしたうんうんああ美味しかったこれうまいなフランクフルトうん食べた全部食べましたありがとう食べましたお皿なめきお皿うん食べた最高だったな、ね